家族全員教会行ってます。18人全員、本当に私は主をあがめて感謝してます。そして若い友人がいる、なんて素晴らしい人生か。私の家内は6ヶ月前天に帰りました。賛美歌で踊るフラダンスを1000人ぐらいお弟子さんがいましたね。ヨドバシ教会でお別れ会をした時700人ぐらい集まりました。その秘訣はね、あんまりね、立法主義的なクリスチャン家庭にしなかった。食前の祈りは一番大事なこと知ってます？食前の祈りの大事なこと、短く祈ること。私の家内が脳一血で倒れた時、長女が51歳でした。そして、ね、こう言ったんです。私を産んでくれてありがとうって、50年私を育ててくれたって、今から51年お母さん介護させてねって言ったんだよ。もちろん7年後に天国行きましたけども、年も年でしたからね。皆さん、そんなこと言う娘は日本にいる？私は本当にね、いい娘やいい息子や孫がいっぱい、ばあばが大好きでね、もうじじんとこにあんまり来ないのよね。お小遣いあげるときは来るんですけど、ハワイに、まあ、あのワイキキから15分ぐらい山の方に車で行ったところにあるんですけど、7つベッドルームがあって、お手洗いとタブがついたとか3つあるぐらい大きな家なんですよ。あの名古屋でね、15歳で、中学も出られないような私が、あのアメリカハワイで、皆さん、ハワイのワイキキの夕日は綺麗ですよ。私は最近ね、緩やかな友人、親友ではない、緩やかな友人100人ぐらいいます。1年に1回ぐらい会ってコーヒーを飲めるとか、お昼ご飯を続けるような間柄。私の生涯がこんなに幸福なのは友人が多いということだ。あなたの周りにそういう友達に恵まれてますか？人生は孤独じゃありませんよ。本当に神は私たちを守り力づけてくれます。私の子供たちはみんな教会に行ってるけど、単純に行ったわけじゃないですよ。やっぱり小さい時は小さい時で問題ある。年頃になったら、うちの子はどうも美人だったのか何だったかも知らないけど、もうボーイフレンドが毎回違う人を連れてくるわけで、高校1年の時に、まあ、私たちは注意したわけ。うちは牧師の家庭だって、そんなんでね、派手な、大体アメリカの制服ってあんまりないからね、もう高校生なんてハイヒールなんか履いていくんでしょ。口紅なんか当たり前よ、ね、髪の毛こんなになる日本だったら夕方からどっか行くような女性に似てますよね。だからやめてくれ、お願いだから言っても嫌だもんってね、うるさいって。家内がね、お願いだからあなたもいい加減にしてよって感情的に言うと、私はこんな家なんかに生まれたくなかった、こんなとこ大嫌い、お父さんでもお母さんでもない、出ていくってこう言うんです。皆さん、これはね、子どもの常套手段よ。こう言わせん、親が分かった出てきなさいなんて怒鳴りたくなるように誘導尋問する天才だよ子供は。その手にかかっちゃいけない、これからお母さんになる人。よく覚えていて、どうしたら娘がクリスチャンになるか。うちの家内、湯気が出るぐらい腹立てました。そしてこう言ったんです。あなたは私の娘、ね、こんなうちなんか、いや、こんな親は嫌、あなたは私の娘、 I love you、 どなって言ったんですよ。それでバーンとドア閉めて出て行ったのは家内の方だから、その子は今熱心なクリスチャンですよ。そして今でも泣いて話す、あの時お母さんが怒ってたけど I love you と言ったって、私はこの人に愛されてんだ、叱られても愛されているんだ、あの時出て行ってどこへ私行くことができたかしら。本当に
神の愛を私は両親を通して分かったわ。泣いて言ってくる。